はい、どうも皆さんこんにちは。ドラム講師の平田直之です。世界的にコロナウイルスの影響すごいですね。平田ドラム教室も4月からまたレッスンを再開するんですけども、9回の方何人かいらっしゃいます。そこでドラムを叩きたいけど叩けない方に向けて今回は動画を送ろうと思います。で、何回かシリーズ化をする予定なんですけども、まず第1回目は、私がよく使っているスティックの回し方、こちらをお話ししていこうと思います。最近 YouTube などを見ますと、いろんなかっこいいアーツさん、ドラムの方がいらっしゃいますけども、結構パフォーマンス系の方多いですね。その動画を見て、スティックちょっと回してみたいなっていう方もいらっしゃると思いますので、そんなところを今日はお話します。前半はスティックの回し方、このやり方についてお話しします。後半は実践編ですね。こちらをお話ししていきたいと思います。で、このスティックの回し方を練習するにあたって、注意していただきたいところが2つあります。1つはなるべく広くて安全な場所で練習をしてみてください。近くに障子などありますと破いてしまうことがあります。スティックは思わぬ方向に飛びますので、そちらをご注意ください。2つ目です。短期間に一気に練習しますと指が痛くなることがあります。これは私の経験なんですけども、無理してそのまま練習すると翌日もうスティックが持てないぐらい痛くなることがあります。そうしますと結局練習効率が落ちますので、痛くなりましたら、すぐやめて休憩していただいて、痛くなくなりましたらまた挑戦してみてください。では早速始めていきましょう。練習方法をお話しします。スティックを1本だけ用意してみてください。このスティックの中心を人差し指と中指の間にこのような形で入れます。真ん中あたりを持つのが一番バランスがいいです。そのままこのスティックを上下をさせるように人差し指と中指を使って動かします。この時こっちの腕を一緒にこう使っても大丈夫です。で、上下に動いてきたらこれを大きく振っていきます。もっと大きくします。そうするとどちらかに回ってくると思います。これ回らない方いらっしゃいましたら何回か練習してみてください。ここに関しては感覚の世界のお話なので、詳しくはちょっと解説はできないんですが、どちらかに回ると思います。で、回ってきたらその回転ですね、その回転を持続させるように指を動かしてみてください。手首も若干動くと思います。これがスティックの回し方で、私が一番使っている回し方です。で、この時回転なんですが、私は反時計回りですね、こういう形で回ります。中には逆の時計回りのが回しやすいっていう方がいらっしゃると思います。これはどちらでも大丈夫です。ただ私はこちらの方が回しやすいです。なのでパッとできるように何回かこのような形で練習してみてください。ではいよいよ実践編をやっていこうと思います。よく使うパターンでブレイクの時にスティックを回して使うっていうことをやったりします。で、今回はそのままブレイクで回してそのまま叩く、これをやり方ですね、お話ししていこうと思います。ブレイクとは曲中でみんなで一斉に止まるところ、一瞬だけ止まる、もしくは止まるんですけど歌だけ残っているとか、ドラムが一瞬止まる瞬間ですね。その間ドラムの方こうパフォーマンスをしたりするんですけども、で、こう回したはいいけど実際叩かないと使いづらいので、叩き方その辺をお話ししていきます。で、これはあなたが
どちらの回転を得意としているかによって変わります。私はこの反時計回りが得意ですので、このまま叩きます。回転をこのまま したまま叩く。こういう風に使ってあげるとタイミングを取りやすいです。じゃんって形ですね。もし時計回りを得意とする方は、一度こちら自分の方に持ってきてから叩く。なんでワンテンポ早めに戻してタイミングを見計らってスティックを叩いて曲をスタートさせる。こんな方法がポイントです。で、ちなみにここも重要になります。今まで普通にこういう形で多分叩いていると思います。スティックを回す瞬間になりましたら、これも慣れが必要なんですけども、なるべく真ん中に一瞬でこう持ってくるように、こう持ってたのを一瞬で真ん中あたり、理想は真ん中なんですけども、まあ、ちょっとずれてしまっても大丈夫です。まあ、なぜ真ん中っていうと、そのバランスがいいからです。試しにこの辺で回してみるとものすごい回しづらいです。なので大体3分の1バランスポイントのところですね、持ってながらこちらで急に回して、で戻すときですね、一瞬だけこの状態から人差し指を移動するだけで戻すことができます。このまま叩くっていうのももちろんできるんですけども、ちょっと叩きづらいですので人差し指をずらしてあげる。この持ち替えが重要となります。まとめますと、反時計回りの回し方が得意な方、ブレイクした後回してそのまま叩いてあげると実践的です。で、その時にどちらもそうなんですが、人差し指を移動してあげてまた普通の持ち方に戻してあげる。時計回りの方は一度引いて叩いてあげる。こんな回し方がおすすめです。慣れてきましたら反対の左手でも回せるようにできると応用が効きます。そうすると、例えばライドシンバルでリズムを叩いてる時ですね、こう叩いてる時、叩いてる時に回しながら叩いたりとか、普通にこう回しながらパフォーマンスをすることもできますので、まあ右手もできるようにして、左手もできるようにして、でできるようになったら実践をするために、まあスティックをこう回して、そこから叩けるように、逆もそうですね、一回戻して叩くっていうのをぜひやってみてください。はい、いかがだったでしょうか。今回はスティックの回し方、こちらをご紹介しました。今回の動画良かったなと思いましたら、ぜひいいねボタンをお願いします。またわからないことなどご質問がありましたら、コメント欄の方へよろしくお願いします。次回もまたご自宅でできる練習メニューを載せていきたいと思いますので、まあ、こんなことを載せてほしいなどもありましたら、コメント欄の方へどしどしお待ちしております。では最後までご視聴ありがとうございます。